い、どうも、おかみさんです。いつもご視聴ありがとうございます。はい、ということで、昨日のライブでね、ちょっとお話ししましたけど、次にやってみたいモッドっていうので、こちらですね、アウトバックローディーズだったかな。アウトバックローディーズ。はい。っていうモッドになります。はい。ちらっとね、ライブではどんな感じのやつかお話ししたんですけど、ご覧、タイトル画面こんな感じです。はい。で、車がいっぱい並んでますけど、殺傷能力アップした車がいっぱい追加されていると、いうことみたいですね。で、オーストラリアが一応舞台になって、るみたいなので、マップが付属されてるんですけど、回答しないとダメなんですよね。回答して、その回答したやつをまた戻すと、そのマップが選べるようになるっていう感じになってます。はい。で、一応ですね、ハッピローさんの日本語化モッドと、あとね、HP バーとか出ないらしいんですけど、一応出るようにしてあります。まあ動画的にね、そういう情報あった方がいいかなと思ったので、まああんまし関係ない、個人的には関係ないんだけど、一応入れときました。はい。まあ動画の情報、なんで映像の情報としてね、あった方がいいかなと思ったので、入れてあります。それぐらいかな。建物とかは特に追加してないし、まあマップがね、専用というか、付属のマップを使うので、まあ建物のなんかモッドとかは入れてないです、今回はね。はい。ということで、やっていきましょうか。試しにやってみましょうか。新規ゲームで。じゃじゃん。あ、これがね、これがあの、オーストラリアアウトバックローディスっていう名前、10系のマップなんですけど、これが付属というか、まあ、ついてくるマップですね。はい。で、まあ、設定とかは、まあ、いつもと同じ感じですね。うん。まあ、ここちょっと150、いつものごとく、150にさせてもらって、120分の、ブラッドムーンは64以上いかないみたいな、64がマックスですね。はい。まあ、こんな感じでいきましょうか。じゃじゃん。はい、始まりましたね。なんかめっちゃ道、うわ、びっくりした。道斜めになってるけど。サバイバルの基本始めました。この辺は一緒ですね。続ける。クエストトラッキングも続けると。何？キツネだ。あ、そうそうそう。なんか説明を読んだら、なんかね、犬を仲間にしろって書いてあったんだよね。こいつのことかな？キツネだけどね。フラッフィー。モフモフと話す。ここはいい。ここ翻訳されてないんだ。Hey, little one, you look lost と、なんかわからんけど、何の用題あ、ごめんごめん。犬なのか、狐って書いてあるけど。なんか餌をあげて仲間にしろって書いてあったんだけど、説明文にね。これかな。フレンドリーな狐の食べ物は、これだね。肉20あげればいいの。これか。Here, フラッピーフォン20、生肉生肉 ?OK? これ仲間になったのこれで。ついてくる、ついてくる。ついてくる、ついてくる。あ、ほんとだ。なんか変わってる。私を拾ってください、フォローミー。あー、この辺は翻訳してほしかったね、なんかね。Stay over here, ここに留まれだね。What's your pack? What's your pack? あ、なんか、荷物持てんの？あ、荷物も持てるんだ、こいつ。優秀だね。へぇー。あ、ルートアラウンドヒアの。もうここで物あされとかね。ゴープレイアラウンドヒア。ゴープレイアラウンドヒア。なんだろう。ゴープレイアラウンドヒアがわかんないけど、ルートアラウンドヒア。この辺でなんか物あされみたいな感じでしょ。アバンドン。なんちょっとごめんね。英語苦手だからわからん。そのうちわかるでしょ。はい。ということで、クエストトラッキングからやっていきましょうか。とりあえず、植物繊維を、収集する。はい。寝袋作るのね。なんだこれ。割とビード。一応食えるんだこれ。レシピがある。あ、小麦粉になるんだ。へぇ、あ、待って、いろいろ持ってんじゃん。その前にね。これは、アウトバックローディースの作業がスムーズに進みます。はい。ちょっとお前うるさいね。うるさいじゃん。回収するぞ、お前。拾ってください。ここだけ日本語なんだ。回収しちゃった。あ、回収しちゃった。ああね。あなたはフロンティアキツネを連れています。アクティブなツールベルトスロットに入れておきます。あ、そうなの？こういう感じ？まあまあいいや、それは。とりあえずこれちょっと上げてみましょうか。アウトバックローディーススターターキット開く。あ、めっちゃ入ってる。あ、すごい、10入ってんだけど、もういきなり。あ、マジ？
そういう親切設計、まあその分敵が強いのか その分敵が強いってこと、こ最初からこんなんもらえるってね。まあこれにつけましょうか。弾50発30発ああなるほどね。あそうそう、車もなんかもらえるんだよね最初に。ランダムな車がね、開けてみよう。なんだこれ、ポコバトルクレーン6000円。いきなり売っちゃってもいいかもしれない。はあ、なるほど。あ、クラフト雑誌スキルバンドルもらえるんだ。すごいね。あ、もらった。ハンドガンマガジン。はい。この辺は、だいたいもらえるの決まってんのかな。なるほどね。あ、木とか石ももらえるんだね。あ、じゃあもう普通にもう石斧とか作れるんじゃん。品質1だけど。品質は上がったりしないの。上がったりしないか。まあ、とりあえずこれ作るか。石斧はあった方がいいでしょ。ねえ。で、カンカンバット。カンカン、あ、これ近接武器ね。近接武器、ショットガン、パイプピストル、松明、ん、まあ、レンチ。これはまあ、持ってなくていいね。ナイフ、松明、飯、水。まあこんな感じか。ガソリンも持ってるってことは、あ、そうか、車もね、車見てみる、どんな車か。でけえでかくない？うわ、すごいね。ポコバトルクレーン。そうそうそう。ポコバトルクレーンだから。あ、すごいね。おお、まあこういう、なんかミニガンついてるけど、嫌いじゃないよ、こういうのね。乗れないの、これ。上に上がりたいね。ちょっと上のミニカーが見たいんだ。あ、乗れた乗れた。あ、かっこいいね。なんかロケットランチャーみたいなのついてるけどここから撃つんだ、ここからね。へえ。まあクレーンは特に意味はないと、思いますけど、ちょっと初見を見てみましょうか。じゃじゃん、19m。 だって速っ正直にこう見た目に関わらずめちゃめちゃ速いじゃん、 19m って。2500入れても20%だから燃費はクソ悪い、クソ悪いというかガソリンめっちゃ入りますね。へー、なるほどね。寝袋クラフトするか、とりあえずあ、ちょ、これ回収できるのかな。あ、回収はできるんだね。 OKOKOK。 じゃあちょっと寝袋、ここになんかもうすでに建物があるけどね。あ、ここにもすでになんか建物がありますが、ちょっとこっちの方でやるかゾンビ出てきたけど、寝袋とりあえずクラフトしましょうかね。寝袋ね、うん、はい、できました。まあ多分設置しろだよね。寝袋設置する、はい、設置する。キャンプファイヤーをクラフトする、はい。石、最初からもう石持ってるからね。キャンプファイヤー設置する、はい、まあ、この辺に見えないところに。トレーダーを見つける、 1.2m。 ああ、向こうだ。 1.2m じゃない、 1.2km。 あ、ちょっと車乗ってみますかね。じゃあね、じゃじゃん、どんな感じ。でけえ、でかすぎるんだが。おお、おお、なるほどね。へえ、もういきなりこんな町の近くで生まれたけど、生かされるところが1キロも離れてるんで、これ多分この町じゃないよね不釣り合いだな、このなんかねえ、西部のプレハブにちょっとなんか不釣り合いなカランカランカラン言ってるけど、あ、ダメだ、通れない、これでかいから、でかすぎて。あ、ゾンビがいる。ゾンビをねやれるらしいあ、本当だ、耐久値すごいわ。普通ゾンビ引いたらね、だいぶ耐久値下がるんだけど、これでも経験値は入らないのか。ブチュッと、あ、入るね、経験値、経験値入るんだ。まあでも一応歩いていこうか、ちょっと山道があれなんで、山道はあれなんで。経験値入りましたね。一応近接武器とか持ってるんで、HP はそんな高くないね。ワンパンでした。え、これ、近接ダメージなんぼ？あ、21、あ、43。結構強いね。初期にもらえるものにしてはめちゃくちゃ強いね。普通のダブルバレル、ちょっとなんか、
色が違うような気がするけど、この辺もちょっと色が違うような気が、サビサビやないか。今作ったばっかなのに。遠距離ダメージ35。ああ、まあそんな強くない。あ、これは強いね。これ114出る。前段当たれば。で、動物がたくさんいるのと、ライブでもちょっと言ったけど、カンガルーとかね、コアラとかいるらしいんですよ。カンガルーとかコアラがいるんですけど、まあ、漏れなく襲ってくるらしいです。はい。あとね、私は嫌いなクモがいるらしいんだよね。クモがね、いるらしくて、クモ来たらちょっと逃げようかなと思います。よいしょ。クモ嫌いなんで。もしクモが出てきたら多分めっちゃ気持ち悪いような気がするんで逃げましょう。なんだあれ。あ、こうやって動物がね。何これ、何これ、何の動物か分かんない。な、あ、なんか出る。タスマニアンデビルだって。危なくない？タスマニアンデビル。タスマニアンデビルやばくないですか？撃ってみていい？ちょっと食えんのかな？ HP なんぼ ?250。まず強くはないね。あ、来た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 。あ、怖い。あ、倒せない。あ、やばい。やばい。いて。タスマデビル強かったね。あ、そうなんだ。やっぱ襲ってくるんだ、本当に。本当に襲ってくるんだね。動物漏れなく襲ってくるらしいんだけど。まあ、ウサギとかね、ニワトリとか襲ってこないと思うけど。食えんのかな、これ。あ、食える食える。待って、クマホルモンって、タスマニアンデビルってクマなの？クマホルモンって、クマホルモン手に入った。へぇ。動物はやっぱ手強いんだろうね。カンガルーとかめっちゃ強そうじゃない？今、タスマニアンデビルってさ、まあ確かに凶暴だけどさ、割と小動物じゃんね。ちっちゃいね。それですらもう20ぐらいダメージ食らったんだが。カンガルーなんかめっちゃ強そうじゃん。戦いを挑んじゃダメなんじゃないか。多分コアラがカモなんじゃない？コアラってさ、いて、なんだ、あ、スタミナがないからか。あ、完成した。もう、あ、なんかいる。こ、やばい、コアラだ。コアラ強いの？いや、コアラ強くない？お前。うわ、コアラ怖いんだが。コアラ怖いね、なんかね。いやー、マジか。動物の脅威にさらされている。恐ろしいな。感染しちゃった。ゾンビに殴られたから感染した。とりあえず切り株は有効なのか。あ、街見えてきた。切り株有効なのかちょっと見たいですね。あ、誰かいる。よいしょ。スタミナ OK。 よいしょ。OKOKOK。 あ、生きてる。ミリやないか、お前。ミリだわ。切り株とかはないのかな。あるよね。普通に木を切ってみますか。木を切っ、まあ、これ木しか手に入らない。あ、木しか手に入らない。ちょっと待って。ポイント8あるんで、レンチがあるからサルベージあげた方がいいよね。サルベージと、20% 多く採取できますと、まあ、マスターシェフは絶対あげなきゃいけない。早めにね、早めに料理の本が欲しいから、あとヒーリングファクターも絶対上げなきゃいけない。有酸素運動は車があるからいらないかもしれんけどね。コードエンジニアにもまあ上げなきゃいけない。炉を早くね、作らなきゃいけないんで、アウトバックの鍵開けってなんだ？仲間を選ぶ。パルを選んでください。あ、鍵、ん？パルを選んでください。あなたは自分の名前を作り始めています。ロックピークを 33% 早く。あ、仲間にやらせるってこと？へぇー。仲間、あ、っていうことは NPC がいるんだ。NPC がいるんですね、多分ね。3ポイント残ったので、ちょっと待って。3ポイント残ったんで、有酸素運動を、コンボは十分強かったけど、アメルピーと、ピストルが弱かったね。ガンスリンガーはでもあんまし上げたくないんで、ムーブスティック上げとくか。あ、オッケー。オッケー、オッケー。ちょっ
ょっと余分に取れるようになったからこれで。木は120、もうちょっと持ってた方がいいね。感染の度合いは結構進むのが早いかもしれない。結構もう 8%、 まあ早いっちゃ早いかもしれないね。うん、トレーダーすぐそこなので、一応切り株があったらちょっと切り株から蜂蜜取れるかやってみたいですね。うん、まあでも多分確率だろうな。確率だから1個2個壊したから取れないっていうね、1個2個壊して取れないから、あ、取れないんだっていう判断はちょっとできないですけど、なんだこれ、黒いぞ鳥の巣が。はい、中身一緒だった。あれ、これ黒くないけど、なんで2種類あるという話ですかね。あ、待って、ゾンビ追加されてる。あ、ゾンビ追加されてるね。あー、なるほど、倒せるけど。強くはなかった、強くはないね。切り株、切り株ないかな。ないね。なんだあれ、あ、カンガルーいた。カンガルーやばいんじゃない。450、やばいな、逃げよう。絶対強いでしょカンガルーなんか。コアラであんだけ強かったんだから、ちょっとまだ戦いを挑むもんじゃないな。うん、感染を、なんだあれ、なにこれ、襲ってくんの、お前も襲ってくんの、これ何、カモノハシだ。やばい、見つかった、カモノハシ見つかった。マジか、カモノハシ強え。なんだこいつ、あ、痛い、死ぬ。あ、ちょっと待って、倒した。カモノハシクソ強いんだが。マジか、まあ、今なら死んでもね、今なら死んでも大丈夫だけど、こいつは食いに来たのか、カモノハシを。よいしょ、カモナシ食えんの。すごいなんか質感がなんか木みたいだけどね。死んでんのお前、死んでんだよね、死んでるわ。食える食える、肉は多分豊富に取れますね。ただちょっと体力が持たないな、これ。強いな動物。動物強いね、やっぱね。ゾンビより、あ、これもなんか色違う、 なんか持ってる。あ、違う、キツネか。あ、なるほどね、感染がちょっと心配なの。 3.4 だって、一気に増えたね、殴られたから。カモノハシでも感染すんの。切り株どっかいないかな。求む切り株みたいな。蜂蜜欲しいね。ちなみにトレーダーとか向こうか、もっと山の中に行かないと切り株とか。ああ、すごいね、切り立ってる。へえ、この先はマップがオーストラリア大陸なので、オーストラリアの形をしてるんだけど、あ、海だ、海です。足音する、あそこにゾンビいる、あ、こんなとこにゴミ落ちてる。はー、なるほどね、海に住むのもいいかもね。最近海のあるマップにあんまりやってないからね。これは石炭、石炭ここにある、近くに。切り株ないね。切り株とかないのか。あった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 、ありました。ゾンビもいるけど、あ、気づかれた、気づかれたね。まあやっちまうか。よいしょ。雑魚ゾンビは弱いんだ。とりあえずね、雑魚ゾンビは弱いらしい。はい。蜂蜜ちょうだい。あ、もらった。やった。速攻飲んじゃう。蜂蜜出るんだ、ちゃんと。効いてる？あ、効いてるね。何パー回復するのか見なかった。何パー回復するのか見なかったけど、5% で合ってるかな。これ、モッドによって違うからね。なんかね、前ね、前っていうか前、たまに言われるんだけど、長いことやっててそんなことも知らないですかって言われるんだけど、モッドによってさ、回復値違うからね、微妙にね。何のモッドだったか 3% しか回復しないやつあってさ、うん。何のモッドだったか忘れたけど、蜂蜜 3% みたいなやつもあるからね、ちゃんとね、何%回復するのか見たかったけどね、まあ多分 5% でいいのかな。
まあまあ、まあ、待ってれば待ってれば結果は出るか。ジョエルさん、無敵ですか。無敵だね。ジョエルさんちやってまいりました。はい、ちなみにこの辺の本を一応あさっときましょうかね。はい、あ、何個で作れるのかちょっと見た方がいいね。その辺も変わってるかもしれんからな。これだね。石、まあ、石のツールはまあいいとして、作業台だね。あ、5だね。5、10。なるほど。なるほど。ここでまあ一応2冊は読めるんで、あと3冊。あと3冊だよね。もう一回見ようか。これね。あ、3までいった。ん？次が 3？ まあいいか。まあいいや。一応この辺も漁ってみる。あ、あの、あれを見なかったな。まあいいか。グルーは結構手に入ると。いうことで、こんにちは。トレーダーと話す。はい。じゃーん。在庫見ますか？とりあえず。ジョエルさん、まあ、大したもん持ってない。あ、フォージャーヘッド売った。300円で安。フォージャーヘッド売ってんね。これ売るか。96円。安いな。これは？でも1冊しか売ってないから、とりあえずダメだな。うん、1冊しか売ってないから、まあ。あ、ここにも、あ、ここでも出た。やったね。これ最初にやっぱりね、あのスキルを上げとくと出やすくなるからね。いいことだね。いいことですね。はい。はいはい。最初に1個だけだった。たまたま出ただけだった。はい。こっちの方は漁るものはなかったんだっけ？ないんだっけ？まあいいか。降りていくか。よいしょ。じゃん。ここにも本棚あるよね。本、はい。じゃーん。来た。瞬間家庭料理。焼きとうもろこしとベーグル。早くあの、焼肉とか作れるようになりたい。あ、なんか、元の焼き入れブレード。まあ、作らんと思うけどね。はい。ラットリムーバーが出るんだ。どういうこと？どういうこと？面白いね。あ、ビタミン剤飲みたい。もう速攻飲んじゃう。ペインキラー出ないかな。ペインキラー欲しいね。ちょっとね。ペインキラー欲しいとこだけどね。さすがにそれは出ないか。食料品は、お、グリルが出ました。食い物はあんまり。あ、でも缶詰出た。肉。あ、鍋も出た。あ、ラッキー。めっちゃラッキーじゃない。鍋とグリルがいきなり出るとかすげえラッキーなんだが。ねえ。これね、鍋とグリルがいきなり出るとかめちゃめちゃラッキーだわ。オッケー、ありがとう、ジョエル君。ということで、じゃあちょっとどこに住むとこ探すか。あ、そういえば、樽をなんか、あれ？樽をなんか、レンチでどうのこうのって書いてあったけどな、説明文には。そこでいいか。オイルチェンジ。難しいかな、そこ。あそこに住むか。目の前だし。こんにちは。何？いきり散らかしてんじゃねえ。あ、待って、クラッカーブックとかあるじゃん。これはちょっとクラッカーブックにいきなり行った方がいいか。そこのおばさん、ちょっと。クラッカーブック、ああ、ここはでも住みにくいんだよね。なんかね。ここ、ちょっと見に行く。ここ見に行くか。なんか住みにくいっちゃ住みにくいかもしれんけど、本は欲しいよね。でもね、なんだ今の本、なんだこれ、なんだこれ。なんだこれ、スパータンスレッジスタミナモッドスキマティック、なあ、うん、あ、兜とスレッジハンマーのマーク4か。レベルアップした。あと、こういうなんか、あれだね。知らないものも追加されてるんですね。いろいろ。へぇ。強い敵出てこないだろうね。どこ？どこ？いた。どこ行くの？開くの？あ、さすがに開くとは知らない。さすがに開くとは知らない。オッケー。よっしゃ。農業。農業の本出ました。はい。
あ、金庫あるんだ。ロックピックはないよね、さすがにね。あ、そこにも本あるね。ここにも本ある。あ、スキマティックが出るんだ。ガーンショック受けてる。あ、放射線出た。よっしゃ、いや、ローアンロック車。オッケー。なんかめちゃめちゃ順調なんだけど、これどうしよう。こんな順調でいいんでしょうか。ローアンロックしました。いきなり初日開始数分にしてここトイレで外につながったですよねだよね、でもね。これは、あ、これ漁れないのか。こっち行くか。こっちガレージですよね、確かね。はい、鳥がいる。鳥も強そうじゃない。なんか鳥強そうだな。そこにカバンが。はい、槍。ゾンビいないの。鳥、普通の鳥。鳥普通だね。普通のハゲワシ、ゾンビハゲワシ26。来た。あ、オッケー。倒した。ホームランした。ん？落ちた音か。よっしゃ。オッケー、オッケー。これは見た。上に上がってもしょうがないんで、こっから登っていくか。2階に。問う。この上だよね。ちょっと狭いか。ちょっと生活するには狭いっすかね、この上はね。こんにちは。あれ？あ、通れんのこれ。よいしょ。よいしょ。よいしょ。レンチを最初から持ってるから、いろいろ解体して物を手に入れることができるっていうのもいいですね。バカ。人がいるのかと思った。ちょっと、あ、服着よう。着用。お金入ってた。ラッキー。あれ、ジョイルさんちで俺服漁ったっけ？着用。ジョイルさんちの服漁ってないような気がするな。漁りましたっけ？覚えかないな。カリン、あ、金庫あった。金庫2個もあるの、ここ。すごいね。こんにちは。こんにちは。人はいない。ここにいそうだけど。いない。食料あさる。はい。食料大事だったね。まあ、ただ、肉が結構取れるから、レシピさえ覚えてしまえば、ちょっと、食料には困らなそうだね。動物いっぱいいるからね。なんかね。うん。赤。あ、これ外か。ああ、そういう感じか。屋上行ってみる？じゃん。屋上誰かいるんだっけ？誰もいない。あ、誰もいない。誰もいないけど、まあでも住めなくはないか。ワンちゃん。木造だけどね、これね。ゾンビがどれぐらい追従してくんのか、ねえ、その辺がちょっとわからんけど。でもまあ見た感じ、ゾンビの数は多くはないですね。ね、多くはないね。そんなに人はいない感じする。うん。レンチ持ってるからこれ壊せんじゃない。電気部品取れる、ちゃんと。おお、いいね。いいね。これも壊せるかな。1万か。1万か。あ、これ壊せるじゃん。これ壊すか。いやー。えい。さすがにちょっと厳しい。さすがにちょっと厳しい。あ、まあこれで壊すのはちょっときついな。集まってきた？あー。おっそりロード。入られちゃう中に。行かれちゃった。上がってくるかな？上がってきたところでって感じだけどね。よいしょ。よいしょ。あー、殴った方がいいか。弾もったいないか。あー、弾弱。銃弱。銃弱いね。ヘッドショットしても大したダメージは入らないと。
いうことのようですね、どうやらね。なるほど、誰か来たな。来た来た来た。殴った方が強いね。殴った方が強いわ。殴った方が強い。よいしょ。今木は何個持ってる。300、386ブロック大量に作るか。193。よいしょ。ここ上がるのちょっとめんどくさいんで、はしごつけて、どっから行くの？あ、こっからか。こっからか。あ、そうか。あ、鳥。鳥ザクッとく、とりあえず。鳥は食えない。あ、食えないね。よいしょ。こうか。ちょっとめんどくさいね。この上がり方はめんどくさいな。ここはちょっと広げたいところではあるね。ここね。ここちょっと広げたいな。あ、この縁がね。これが出てるからね。まあいいか。こう。ここまで広げりゃだいぶ生活するには、ねえ、良くないですか？これぐらいの広さあったらね。問題は、あ、間違えた。上がる。どうやって上がるか。どうやって上がるかだな。これ今強化したらさ、あ、送っちゃった。強化したら、あれなんだっけ。こっから上がるか。こっから上がりますか。あ、間違えた。よいしょ。はしご。はい、はい、はい。と、ブロックもったいないな。ブロックを節約しようか、ちょっと。最初なんで。こう来て、ここもちょっと、平らにしたいね。なんかね、昔は強化するとさ、勝手に平らになっ、四角になったんだけど、今ならないよね多分ね。このまま強化されるよね確かね。また誰か来た。早く炉を作って釘を量産して、でチェストも作ってしまいたいですね、さっさとね。よいしょよいしょ。とりあえず四角にしてよよ。はいはいはい。穴埋めちゃう。あ、OK。ここはちょっと壊さなきゃいけないのね。ここちょっと壊すのめんどくさいかもしれない。これをね。500か。まあ夜やった方がいいかもね、この辺はね。最初は夜多分出歩くの危険なんで。ねえ、最初のうちは夜はおとなしくしてた方がいいだろうから。あ、でもこれで置けるか。あ、なるほどね。はい。これを壊したいんだ。忘れてた。あ、誰か来た。ゾンビの数はあんまり多くないけど、結構来るね。叩いてる。その前に俺これ壊したい。これ壊したいわ。パワーアタックで破壊していく。ガーン、ショック受けてる。でしょ？何も使うんだ？ 22。22じゃダメなのか？あ、もうこれ壊れる。あと一発。壊れた。バシャーン、バシャーン。上がってきた。あの、はしご、階段壊したいね。ここ上がってくる。あそこ上がってきたところで、別に。あ、そうか。そっからこっちに来るのか。イエーイ。こっちに入ってくるのか。とう。上がってきた？どこ？あれ？どっか行ったぞ。あれ？あれ？上にいる。いつの間にか上にいるんだが。ちょっと君、どっから上がってきたの？どっから上がってきたのこいつ。謎。普通、え、どっから上がってきたんだろう。マジ謎なんだが。あ、普通にこのはしごから来たのかな。あ、でも上がれないよね。ここまでしか来れないもんね。ん？ね、どっから、どうやって上がってきたのか。不思議なやつだな、あいつ。
え、あ、こっから、あ、こうか、こういけんのか。あ、なるほどなるほどね、なるほどね。あ、こっからいけるんだ。っていうことは、ここ塞いだ方がいいね、なんかね。塞ぐか。塞いでもすぐ壊してくんだろうな。なんか、すぐ壊してきそうだけどね。この辺漁ったっけ、俺。漁ったか。はい、オッケー。まだブロックはあります。ブロックはあります。はい。あります。塞いどこ。一応強化も。木、あ、木がないか。木何も ?20 しかない。強化はできないな。強化したいね、でもね。強化したいとこですね。木を切ってみるか。幸い、森バイオームなんで木はたくさんあるけども。よいしょ。お腹すいたって言ってる。あ、木はまあまあまあ、でも、品質2だからな。品質2だから。まあそうだよね。そんな切れないよね。そんなに切れない。残念ながら。スタミナもない。お腹空いてるやろか。お腹空いてるから。ご飯は1個はあるよ。これ読んじゃうか。で、読んで。何にもないな。何、パイプマシンガンクオリティ2をアンロックしました。パイプマシンガンもう作れるんだ。弾ないけどね。弾がないけども。これ。せめてあの蓋するところだけは強化して、で、まあ今日はその辺にしておきましょうか。あ、こっから上がれんだ。あー、こっから上がれるんだ。これ壊さなきゃダメだね、じゃあね。ここ壊さないかんな。上がってこられちゃうじゃん。あ、めんどくさいね、これ。まあ、壊しとこう、そのうち。夜やろ、また。で、これは、まあ、こうで、と、こうなって、こうなって、こうなると。OK。あ、OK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 。とりあえず、ここに物しまうか。じゃん。で、寝袋置いて、とりあえずね。寝袋大きいの。ランドクレームブロックは置けるかな。トレーダーから近いから置けないかもしれんけどね。置けないね、やっぱね。どこなら置ける？こっちか。うん、向こうがトレーダーだからね。どの辺なら置ける？ここなら置けるんだ。この並びなら置ける。じゃあ、ここか。ここだな。これ壊してここに置くか。そうしよう。ちょっとでも中心にね、近い方がいいよね。あんま関係ないか。まあ関係ないかもな。まあでもどうせ壊さなきゃいけないんで、壊そう。はい。ちょっとあの、脳震盪が治らないのが、治ってないのが気になるけどね。はい。ということで、ブロックどうしたっけか。これか。ということで、まあ、もうちょっとやってみようか。全然わかんないからね。勝手がわからんから。もうちょっとやってみましょう。クエストとかも次回行ってみましょうかね。ガーガーってなってるけど。うん。はい。ということで、じゃあ今回はこの辺にしておきましょう。ご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録など、よろしくお願いします。オオカミさんでございました。またね。